今日も全力ぶっちぎり、マキフィル君とリオでございます。はい、ということで情報修正、こんな感じでね、紹介をされてました。はい、はい、なんとこの、うん、ドーンとね、紹介されたキャラクター以外に、はい、大穴キャラクターがおります。大穴、強くなったキャラクターがいるんだよ。はい、だからみんなのボックスの中に眠ってるキャラクターがいる可能性があるので、おちょっとね、それを皆さんにご紹介したいと思います。全力ぶっちぎり。まずは大きく紹介されたキャラクターということで、ヒミコ。はい。これですね、まあ追加いろいろされたんですが、魔法陣がね、追加されて毒キラーがついたんだけど、うん。いけるクエストで特に追加はないと思います。おで、シャンバラがね、楽になる程度かなってちょっと思っちゃったかな。思っちゃった。思っちゃった。うん。で、気になる点があって、毒キラーが追加されたんだけど、うん、これ、ドアビっていうか、アンチダメージウォール魔法陣。こちらで毒友情のキャラクターっていうのは存在しない。ダメージウォールに関してはいたりとかするんだけど、うん、うん、だからターン浴びだったらいるけどっていうところかな。ちょっと相方不在のところあるのかなっていう感じがしました。うん、はい、ダルタニャン、うん、こちらの方が、超レーザーストップ SS ターンチャージが追加されたんだけど、やっぱ大きく変わったなっていうところが、そう追従型貫通弾が3つになった。パンドラと同じような感じになりましたね。ありがとうございます。うん、で、調教拡大爆破弾になったぐらいかなっていうことで、うん、まあこれがでけえやな。でかい。よいよ。いけるクエストのシュリンガーラ近畿1、6、16、拠点21での優先順位は上がります。友情の強化で超バランス型にする価値が高まりました。うん、まあ拠点21の場合、イソップの SS でモルドレッドを倒してダウンの入ったところに友情が刺さる可能性もあるんじゃないかなと思ってます。お拠点21めっちゃむずいじゃん、うん、あそこでもねちょっと使えるんじゃないかなと思っております。お、うん、使い方によるけどな、うん、解放しないかんね。え、してないの？うん、実はしてなかった、まだ一応推しキャラなのに、昨日そういえばなんて全然押してねえじゃんそれ思ったらしてなくて、あってびっくりした今次のキャラクターミケランジェロ。はい、ちょっとね進化はピュッと、うんうん、置いて神化の方、うん、まあキラーが増えた、うん、であとは、友情でまあみんなが一番注目したのがサブ友情がグロースフィアになったことかなって思います。サブ友情にグロースフィアが追加されたんですが、ちょっと見てもらうとね分かるんですけど、ミケランジェロとトレノバ、これ攻撃力、うん、友情の比較出します、うん、出してあります全然違うんだけど、そうだからねパワー型の補正で友情火力は大幅に落ちるんですよ。あなおかつサブ友情っていうのは、重心化以外は補正がかかるので、なんでトレノバとか五条とかとは比べ物にならないぐらい火力落ちますウェーイクロスフィアーと思って使うとえらい目に遭う。そうだね、うん、あれみたいな。だからもう全然あのイメージで使っちゃダメってことです。はい、ついでにちょっと紹介すると、うん、牛魔王の神化、これが友情がトライアングルボム、うん、とオートジャベリン。トライアングルボムっていうのはあのジンさんが持ってるやつ、はいはい、うん、でオートジャベリン、これが、エクスカリバーが持ってるやつ、うん、に変更されたんですけど、うん、これ一緒の状態です、うん、あれもパワー型、うんうん、であのサブ友情にオートジャベリンだから、うん、まあ、トライアングルボム自体も補正が入りの、うん、だから、うん、残念な形かなってこれが現実です。はい、はい、次のキャラクターバルキリー、うん、弱点キラー M になって火力が大幅に上がったこととコネクトスキルがかまされました、うん、で超バランス型の情報修正もあったので、うん、12の極では適正順位が飛躍的に上がる。お重心が下位だからね、うん、超使わなくていいからさ、うん、もう持ってるだけでいいキャラクターだからね。エコだね、うん、うん、だからこれが非常にいいかなって思います。はい、これはちょっとね厳選しておいた方がいいキャラクターかもしれないですね。うん、次のキャラクタードンキホーテ、うん、これね意外に良くなったのよ。ほう、うん、ちょっとあれ友情ブースト M がついたんだっけ。うん、まあちょっと話していくと、うん、まずですね状態上回復がつきました。友情ブースト M がつきました、うん、ゲージでアンチブロックが追加されました。で SS ターンが、12-12が8プラス20になった。うん、アンチブロックの追加によりアドブタの適性に入りました。おで友情ブースト M 超バランスの効果があれば友情で雑魚処理も可能
ったのかなって。ちょっとねこれに関してやってみないと分かんないです。まだちょっと確認取ってないです、うん。超バランス型の倍率はキャノンベースにも適用される上、うん、友情が弾の反撃を発動させやすい。あ結構さアドブターで使えるキャラクターって、友情が広範囲のキャラクターってあんまいなかったから。そうだね、うん、だこいつはすげえいいかなって思います。直接弾触りに行かなきゃいけないみたいな。そうそうそう、ね、あれがないんだよね、うん。おさらに素浴びで状態上回復のため、これでかいんです、ゲージを外してブロックを利用しても、うん、状態上回復が適用されるので確実にアドブタで使います。なるほどね。そうだからアドブタはドンキホーテめっちゃ使えると思う。友情ロックするんだっけ、うん、あれね確か。そうそうそう、うん、うんうん、それもあるから、うんうん、とにかくちょっとドンキホーテは注目のキャラクターかなと思っております。おということでここまでがですね、うん、大きく紹介されていたキャラクターで、はい、ここからはそれ以外のキャラクターでちょっと紹介したいやつだけ紹介したいと思います、うん、はい。さあ来ました、こいつがやばい、ベルフェゴール。結構普通に前からやばくない、この子。いやもうね火じゃないぐらいやばくなったそんなに、うん、ちょっとねいろいろ話していくと、素浴びに水属性キラーになりました。で友情にもキラーが適用されるんです。あーそっか、素浴びになったんだ。そう、さらにワンウェイがツインになって友情火力が大幅に上昇しました。で副友情は闇属性のため、水属性のクエストでは超バランス型の倍率と属性倍率が乗らないためちょっと注意してください、うん、でゲージに魔法陣が追加されたことにより、うん、7の極の適性にも追加されました。おあともう一つがですね、うん、ちょっとねワクワクの身迷ってんだよね。っていうのもストライクショットがスピードと、まあ、自強化と、あとレーザー消すのよこれ、ハーメルみたいな感じ。あ、うん、だから友情がさ強化されて友情にもキラー乗るようになっちゃったでしょ。これ遊撃もありかなと思ってんだよね。ちょっとそこがもうだからそうやって悩むぐらい強化された、うん、すごいね。でこれがやっぱですね、あのスイカップの力っす。スイカップ、はい、ベルフェウォールバンザイス、おっぱい最高。変態やな。うん、変態やな。まあ結局のところですね、上さんもですねやっぱ、うん、好きなんですよ結構でかいキャラ多いよねまああなたはね情報修正入ることありませんからねどんまいですね行こうか。違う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 、あのね、はい、ってこれはね視聴者のみんなをね喜ばそうという感じのね、あ次のキャラクターメイ、うん、こちらがですね、転用キラー M とバイタルキラーが追加されました、うん、これによりなんと攻撃力が3倍、3倍、うん、かける3。おでビーラではバジリスクやブリトラなどの雑魚処理も楽になってボスに圧倒的な火力を出します。おさらに超レーザーストップになったことで HP の管理は楽になります。でビーラって攻撃、ボスの攻撃がレーザーが多いんですよ、うん、だから非常に有効です、うん、で重力の対応はしていないんですが、うん、超バランス型にすればエリミネーターで使える可能性も出てきた。おこれやばくね、うん、まあ2往復ぐらいできればっていうところかな。おちょっとこれに関しては使ってみないと何とも言えないのでわかんないけど、うん、まあ、可能性としてはあるっていう話です、うん、次のキャラクターニャイボー、うん、これやべえな、やばいの、びっくりするぐらいやべえな。おまずアンチ重力バリアが追加された。あそういえばなかったね。うんで重力が追加されたことで極、これ超究極ですね、うん、プラスイデアの適性に入ります。おで極ではストライクショットで反射になれるから、うん、貫通石、あのクリスタルのやつね、 あれの回避にも使えます、うんうん、ただ友情が無属性のためエレメントエリアの効果は直殴りのみ有効なので注意してください、うん、イデアでは未強化でルーチをパネルを踏まずにワンパンが可能。お未強化だよ、すごいなこれやべえ、これちょっと前にまだ動画の方上がってないんですけど、これから上がるんですけどあのウリエルの、うん、やったね、情報修正があったから、うんうん、でそれで調べててちょうどねワンパンライン割り出してたんですよ、うんうん、で計算機叩いた時に、うん、あれと思って、うん、これいけるぞと、うん、これ未強化でいけんじゃねと思ってでやってみたらいけた。あすごいね、はい。
して爆発友情持ちなのでウリエルとも相性がよく、うん、あとは友情面だけ補えば、うん、攻略は比較的楽にできるようになりました。何イリアやってほしいのじゃないかな、わかんない、うん、すっげー難易度下がったよこれで。へウリエルとさこいつ大丈夫って今顔も大丈夫大丈夫じゃねえよウリエルと乳房で、うん、これで難易度めっちゃ下がりました。もうぜひねまだ運極じゃない人やってください。はい、次のキャラクターセオバ、うん、こちらがちょっとこれも俺びっくりしたんだよな、うん、まずね、友情が強化されたっていうことと、うん、もう一個が、ダメージボールが超アンチダメージボールになった、うん、で超アンチダメージボールの追加と超バランスの情報修正で一気に化けましたこのキャラクター。おーでさらに友情コンボが強化されたので別キャラクターと言っていいほどの進化を遂げてます。そんなに、うん、超アンチ重力バリア、超アンチダメージボールの組み合わせはマナくらいじゃないかな、ちょっとあとはね思い浮かばないくらい非常にレアな組み合わせです、うん、メインサブ友情が貴族性のため超バランスの恩恵が高いんです、うん、またまたさらに拠点12ではエレメントエリアも出るため、うん、強力なキャラクターに生まれ変わりました。おこいつどうしたの、何があった、ちょっとね、計算の方、出してみます。はい。はい、で、22の5区、うん、属性効果超アップなんです。うん、で、バランス型だから、1.40 倍。うん、超バランス型にすると、1.4 倍、うん。で、超アンチダメージボールって 1.3 倍じゃん。つまり、どういうことかっていうと、うん、ちょっと前、バランス型の状態だった人が、今回のを受けて超バランス型にしましたってなると、うん、超バランス型の恩恵の 1.40 かける超アンチダメージボールの 1.3 倍、うん、これ 1.82 なんす。おお、約2倍そうつまり貴族性キラーと貴族性キラー M の間の火力を叩き出すんです。はあ、キラーとキラー M の間、はい、ノーマルと M の間、ああなんて言ったらいいなんて言ったらいいやんな、ノーマルと M の間、ノーマルと M の間やろ、 S じゃないもんね、そうだね、うん、ちょっと変態ちょっと変態、ちょっと変態リトル M リトル M 新しいなちょっと M になっちゃった、ちょっと M になっちゃった、はい、とても言えば次ショコラス、まあ6つ強くなったわけじゃないの、うん、このキャラクターってまずメイン友情とサブ友情どちらも無属性のため高難易度での活躍は期待できない。しかし、うん、通常クエストであれば友情の組み合わせ的に非常に活躍します、うん、で雑魚処理は全敵超落雷、これマルタが持ってるやつね、ほうほうほう、でこいつバランス型なんだけど、うん、友情コンボかける2持ってます。おで雑魚処理が終わるとボスに状況拡大貫通ロックオン衝撃波が飛ぶので非常に相性がいいです。全敵超落雷だけだったらボス削りにくいんだけど、うん、この状況拡大を持つことによって、うん、雑魚処理終わったらボスもちゃんと倒せる組み合わせ、友情コンボ ×2 を持つ上、うん、ストライクショットも軽いので、うん、完全に通常クエスト専用のキャラクターになっちゃった。昔からショコラってさ、なんか困った時にちょっとこう使えるキャラだった私の中でね。ああ、うん、キャラいなかった頃もう、ただ通常クエストであればかなり使えるこの組み合わせは、ね、うん、ただ、うん、もう他のキャラクターにも代用できちゃうよねって言われたらそう、ね、はい、その通りでございますっていうキャラクターなんだけど、まあ、キャラ持ってない人とかね、そうそうそう、ショコラならいたみたいな人だったら大助かりするキャラ、うん、結構一体でも艦隊性能高いかなってちょっと思ってる、うん、艦雨、はい、こちらが、うん、まあ、減速壁追加されたことによって、うん、紋章の不屈の防御をつければディビジョンに連れていけるようになりました。おう、そうなんですよね、アンチ減速壁がついて、あと底力が M になった、うん、もともとカウンターキラー持ってるし、うん、まあ、普通に結構使えるかなと思います。お SS も12ターンに緩和されたということで、うん、結構いいかなと思いました。はい、はい、次シトリン、うん、こちらがですねアンチウィンドが追加されました。でな、アンチウィンドじゃんって思うじゃん、うん、なんだけどこれちょっとね実際調べると結構やばい、ね、アンチウィンドが追加されたことによりアリア、ユノ、シトリンが胴浴びを所持、これによりこの3体が適性をもらうクエストが来る可能性が高まりました。で特にユノなんかさ、うん、ほら発芸確定あーあったね、
そういえばあれのキャラクターなんですよ。あんまり使ってないで、アリア自体もまだこんなに接待っていうことがなくて、ね、まあバランス型でさ、今こうね光浴びて浴び出した頃だから、うん、ちょっとここ怖いかなと思っております。ふうま、ん、小太郎、うん、こちらは、アンチブロックの追加で宝来で使いやすくなりました。あともう一点が、うん、アンチ重力バリアとアンチブロック、うん、これ重心化したマルドゥークとアビが被る。おちょっとねなんかここ臭いなと思って、うん、要チェックでございます。はい、まあいろいろねこうご紹介させていただいたんですけど、はい、まあここが特に気になったキャラクターかなというところでございました、うん、で今回の情報修正で大きく変化したと思うキャラクターちょっと上げさせていただきます。ダルタニアン、バルキリー、ドンキホーテ、ベルフェゴール、メイ、ニョイボー、セオボ、ここかなと思っております。でワクワクの実なんですけどちょっとね、こんな感じでね、参考にしてもらえたらなと思います。はい、うん、まあさっき言ったねベルフェゴールとかねちょっと、うん、ドンキホーテに関してもちょっとこれ迷うな、うん、遊撃優先か怪奇森優先なのか、まあ、難しいところだなと思いました。はい、でその中でもベルフェゴール、ニョイボ、セオボ、うん、これがですね特に印象が残りました。俺の中では、うん、なんかいた印象残ったキャラクター。ダルニャン。ああ、うん、誰やろ、推しなのに挑戦権解放してなかったダルニャンやろ。一生言い続けたるかな、今何してないから。まだかわいそう。皆さん推しっていうことはねちゃんと理解してもらった方がいいかもしれないですね。はい、ということでいかがだったでしょうか。皆さんよければね、今回の動画を参考にしてください、はい、ということで今回の動画はこれにて終わりたいと思います。それでは皆さんせーの、いい夢見るよ。ありがとうございました。ありがとうございます。なあ、え、なんでベルフェゴールがスイカップって言われてるか知ってるか。あれじゃないの、スイカぐらいでかいでじゃないの。あ、まあ惜しいっちゃ惜しいんだよな。え、違うの。ああベルフェゴールの髪かってスイカがあるの。ああ、あったね。で、あいつスイカ3つあんぞっつって。あ、そんな話になってたの。うんうん、スイカここにもあんじゃんみたいな感じで、うん、だからベルフェゴールはスイカップって言われてる。言い出したよな。わかんない。けどさ、すごくない？すごい勢いで浸透したもん。ね、みんながスイカップって言うじゃん。わかるじゃん。すごいよね。すごいね。失礼しちゃうわ。